言葉は大人チャンネル大輝です。はい、お父ちゃんです。はい、今日は、はい、ご覧の通りスマートフォン、これをご紹介していきましょう。はい、これ Google Pixel 6a、これがですね、お父ちゃんはもともとこの Google Pixel 3a っていうのをずっと使ってました。これドコモでまだ販売してた時に、お父ちゃんが使ってたスマホで、新しく Google Pixel 7 が出たんで、はい、あ、買い替えたいなと思ってたんですが、お値段がやっぱり高いです、うん、はい、ということで、いろいろ今回ブラックフライデーを狙ってですね、買おうと思ったんですけども、ドコモが、Google Pixel を販売をやめてですね、au というのはソフトバンクしか出てないんです。でこの間近くにある au ショップに行ったところ、なんとこの Google Pixel 6a を安く手に入れることができたので、いっそのことお父ちゃん、ママ、コータで大輝が初めてスマホを手にしますということで、4台一気に買っちゃいました。イエーイ。というわけで、じゃあこれいくらで手に入れた、これが本体です。今もカバーも買って、ガラスフィルムも貼ってあります。で大輝も初めてキッズ携帯から卒業しスマホになりました。でいくらで買えたか。4円違います。本来はこれ5万円台なんです。5万8000いくらね、でセブンが8万いくらで、セブンプロが十何万するんですよ。でそれを今お父ちゃん家族全員ドコモの、回線を使ってます。それを au に乗り換えることによって、プラスたまたま行ったショップでやってたキャンペーンで、なんとこのスマホ1台1円で買いました。で、4台まとめて4円でございます。はい、おらってた4円です。4円、はい。で、通信料もドコモより au の方が若干安いんで、我が家に入っている光回線も au 光が、今ドコモ光入ってるんですけど、 au 光だとうちのマンションは入らないんで、au となんか業務提携しているビッグローブ、ビッグローブから切り替えて、そういうのをもろもろ全部ドコモから au に引っ越しました。お引っ越し。で、その条件で、キャンペーンで、スマホ、Google Pixel 6a が1台1円で買うことができました。で実際にあの au ショップのお姉さんに1円玉4枚並べて、はいってお支払いしましたね。マジで？マジで。で、これが今まで使ってた、Google の 3a。 これサイズほとんど変わんないけど、ちょっと大きいだな。ちょっと大きい。ちょっと大きい。ただね、こういうのはあのいろんなあの YouTube で、みんなあのこのスペックなんかを紹介してるんで、今更紹介はしません。ただ、今まで使った 3A よりははるかにいいです。ストレージは128ありますし、カメラも全然向上してます。ただ、Pixel 7とかねに比べると、まあこのカメラがかなりちょっと落ちるかなということなんですけど、全然問題ないです。この間試しに撮ったんですけど、夜の撮影はなかなか向いてます。確かにそうだね。ね、結構お父ちゃんこれ気に入ってます。で、まあいずれにしてもドコモはこれを出さないんで、au に乗り換えて、Google Pixel 6a を手に入れました。この Google Pixel 6a 4台。1台1円の4円で購入したということをご案内したかったとしたいと思います。はい、すごく月中、はいはい、じゃあまた、バイバイ。